地獄みたいなタイミングがある。あ、このお茶美味しい。よかった、気に入ってもらえて。いつもありがとう、司ちゃん。ん？誰だろう、こんな時間に。旦那様？違う、これは何かの間違いだって。お、ほら、削除された。やっぱりただの間違いなんだって。つーん。あ、ちょっと待って、つかさちゃん、本当そういうのじゃないんだって。つーん、ごめん。いいよ。私みたいな下手っぴじゃなくて、もっと上手な人誘えばよかったんじゃない？あ、じゃあ今勝ちの人とか。まあ悪くはないけど、一応仕事っていうか、嘘ついたり打算で動くことばっかで。その点有馬なら気を使わなくていいし。いや、こら、今勝ち、そろそろ収録大詰めなあ。実際のところあんたは誰狙いなの？ま、ある程度上の方がいいのは間違いないけどな。年上好きってこと？へえ。うん。へえ。へえ。あ、いい玉じゃん。そう？本当に初心者か？そうよ。アクアとするのが初めて。一番最初。付き合ってた時に黙って合コンに行ったことと、貸した3000ドルがいつの間にかうやむやになってたことと、私の誕生日に帰ってこなかったことと、相談もなく会社を辞めたことと、悪魔娘をパートナーにしたことを除けばね。あ、それから。ごめんなさい、めっちゃ裏切ってました。あ、いや、でもほら、それは久しぶりに来てみれば、随分と散らかし放題してくれたこと。で、いつから来てないの、あの子。綾乃さん、何か知ってる？さあ。なら、うちのサポートに入る？いいよ、別の用事ができた。もしもし。あ、みゆきくん。え、会長。急で悪いんだが、明日とか時間作れるか。まさかに大事な話がある。というわけで、明日会長とデートしてきます。けど今初期ちゃんの声も聞こえたんですよね。だったら服装は夏服夏川の全体像だい。ペロ完全変態。なんだ、いつも入るぜ。はあ、俺の席見てみ。あんな関係だったんでしょ。やったっしょ、渡る。あ、大事な相沢のフォローは。急に引っ張る。なんでこんな怒っ。夏川な、あ、夏川が怒っている。心当たりが。落ち着け。なヒントを教えてくれないか。あんたがあの子たちと。え、小賀とかの異次元軍団の。勘違いしないで。そんな、だからわかんねん。夏川、いいかよ。シェリー先輩がお見えになった理由は想像がつきます。生徒会選挙の日程の。学術学園はそちらとは別日ですよ。では何のご用で。実はですね、アレクシアさんにお伺いしたいことがあります。ですから、シド・カゲノ君とお付き合いされていたとか。もう別れました。あ、そもそも本当にお付き合いをしていたわけではなく、諸事情で付き合っているふりをしていただけですし。そうなんですか。よかった。実は私、先日シド君とお友達になったんです。研究も手につかなくて、もうどうしようかなって。でも安心しました。お二人がお付き合いされてなくて本当によかった。それはよかった。お時間ありがとうございました。コーヒーもごちそうさまでした。どうも。うう、やっほー。どうも。
ご満足いただけていますか？とても美味しいわ。ごめんなさいね、いつかのお礼もまだしていないのに。ああ、学校に来た時も？いいえ、お礼だなんてとんでもありませんわ、シェロのお母様。何かお返しをしたいところなんだけれど、いいえ、本当にいいですから。そうですわ、お気になさって。今はたまたま持ってたシローの写真ぐらいしかないわ。いるかしら？いいえ、お母様、やはりこういうのは良くないと思いますわ。昨今はプライバシーの問題がいろいろ。戻っては何よ！このままでは風に飛ばされてしまうかもしれませんし、悪用されないように保護させていただこうかと。見えすいた嘘、あんたが一番悪用しそうだわ。そんな言いかぶるじゃありませんわ、トサカリン。あなただって罪な子ね、シロー。